んにゃー、リーヤです。ついに第3の島ほろよい島が完成したので、一緒に島を見て回りましょう。動画の最後に夢番地を載せているので、ぜひ夢見で遊びに来てください。それでは行ってみましょう。空港を出て目の前は待合広場があります。みんなが遊びに来た時に並んで写真が撮れるように横長に広く道を作りました。今回の島くりは全て自作前デザインになっています。前デザと家具の色味を統一してこだわってみました。空港すぐの左横の階段を上っていくと、一つ目の映えポイントである案内所一望エリアが広がります。ここは動画化もしていましたが、崖の幅を考えるのにとっても悩んだ場所です。ここからカメラモードを起動すると、案内所にいる動物たちが覗けます。ぜひここで写真を撮ってみてください。そのまま道なりに進むと町エリアが広がります。ベースは黒い家具を使用し、落ち着きのある雰囲気を出しています。どこから撮影しても映えるを目標に配置してみました。道を抜けるとリーヤの自宅が見えてきます。初の試みですが、道路前デザを描いて自宅前にリアルな道を再現。使用している家具は色味の統一もそうですが、基本的には同じ家具を多めに使うようにしています。今までは道一人通るのがギリギリのような狭い道路のしまくりをしていたので、今回はかなり道路を広めにして家具を置きたい気持ちをぐっとこらえました。こちらは島のシンボルであるほろよい島の旗です。案内所周りは中世の街並みで囲いながら休憩スペースを確保。ほっと一息ティータイムができるような空間を作り上げました。洋風町エリアはできるだけ四角い崖くりを目指したので、崖作りの苦手な方は参考にしてみてください。空港左手を見て回ったので、今度は右手を見ていきましょう。まずは浜辺から。町エリアの延長で前デザを敷いて敷地を広く見せています。大きなガゼボを一つ置くだけで寂しかった浜辺に存在感が生まれます。ここは洋風エリアのメインストリート。石の橋を2つ使い、川辺のカフェスペースを作ってみました。とってもお気に入りです。黒の他に茶色の家具を多めに置くことで全体に温かみが生まれますね。動物とすれ違えるように基本は2マスの通路となっています。ここの椅子に座って写真を撮るのもおすすめ。右手に見える石の橋は橋ではなく道として採用しています。橋の後ろに最低3マスあれば、こんなに可愛い区画を作ることができます。ぜひ皆さんにも試してみてほしいですね。リーヤは今までの島くりで橋を橋として使ったことがほとんどありません。島に川や池、滝をほぼ作ってこなかったので、今回の島くりは自分の中で初めてでいっぱいです。さてお次はエイブルシスターズ。海辺近くにある服屋さんってちょっとワクワクしませんか？シャンクが来てくれるという設定で靴磨きの場所も作りました。エイブルの下の浜辺はグラさんが営む海の家エリアです。桟橋付近というのもあって、絶対にここに作ろうと決めてました。ウッドデッキの前デザも初めて描いてみました。実際に自分で描いてみると木目を出すのが難しくて、生配信で苦戦したいい思い出です。横長の浜辺作りはいつも悩むのですが、こちらもウッドデッキを延長させて敷地を伸ばす作戦で海の家を作っています。グラさんをイメージしたカラーのビーチベッドとキックボードで色合いが引き締まります。縦幅も狭いこの道は湧き潰しを兼ねて海の家の物置をイメージしました。ここから自販機に向かって進むと、ぐるっとエイブルの横道に戻ってきます。その奥には小さな広場が。
こういうちょっとした休憩スペースって何個あっても可愛いですよね。ここ何作ろうって思ったら休憩スペースを作りがちです。ほろ酔い島は単純な道が多いので、できるだけ島を長く散歩してほしくて、浜辺まで道を誘導した作りになっています。心地いい風を感じながら海辺でコーヒーを楽しんだり、朝のお散歩コースにこういう場所があったらいいな。レックス君を横目に街並みを進んでいきます。右手に見えてきたのはこの島で唯一のピンクエリア。淡いピンクのお花と白のコスモスの相性が良すぎて作りながら感動しました。島の岬にはモニカちゃんのお家が建っています。白を基調にした作りです。モニカちゃんのプライベートビーチをイメージしています。お家の後ろも同様にモニカ専用スペースです。この川辺の壁は石造りのレンガのキッチンを裏返して使用しています。中世の街並みだと身長が高すぎて悩んでたところで、視聴者さんにアドバイスをもらいました。ここからは小さな住宅街に突入です。ジェシカちゃんのお家とお隣はブリトニーちゃんのお家、石の橋を隔てて、お隣はルーズちゃんのお家とシルブプレちゃんのお家になっています。お気に入りの住宅街です。住宅街の真ん中はぶち抜いて漁船場になっています。ここの奥は常吉ビーチに続くのですが、博物館をコンプリートしたためもう常吉とは会えない島くりになりました。ごめんね。住宅街近くのたぬき商店は動物たちやリーヤが通いやすい作りになっています。実際の島生活でもかなり便利だなと痛感中。手前の石の階段を登っていくと、お店の並ぶ洋風エリアがまだまだ続いています。ミッチェル君のお家の前を通過して斜め道も見えてきました。ここで道は終わってるんですが、ベンチに座ると先ほど見た住宅街を眺められます。ここでは星が見やすいので勝手に流れ星お祈りゾーンと命名しましょう。それでは今回の自作マイルサで一番頑張った斜めの道路をご紹介します。本当に頑張った。憧れてはいたけど自分で描けるのかなと当初は不安でしたが、なんとか形になりました。ここはいいサイズの壁に使える家具が見当たらなかったので、お城の壁を崖下に埋めて少し低めの壁として使っています。斜め道の先にはチーフくんのお家があり、進んでいくとパーゴラを使用した小さめの広場がここにも現れてきます。アイアンガーデンベンチからカメラモードを起動すると全体が入る価格です。この広場を階段で下ると先ほど見たエイブルシスターズに行くことができます。さて、自宅付近まで戻ってきました。街エリアもそろそろ終盤です。リーヤ宅のすぐ隣には飲み屋街が広がっています。毎日お酒をたしなむほど大好きなので、いつでもほろ酔いになれる、そんな素晴らしい欲にあふれたそんなエリアになりました。リアルでは夜ゲーム実況をしながらみんなとおしゃべりしつつ晩酌しています。それではここで動物の森最推しのリカルドとの共同お庭も合わせてご紹介。やっぱり推しのお家は自分の家の隣に置きたいよね。二人の癒しの共同お庭です。狭いですがここで朝からばったり出会えると一日が頑張れるかも。リカルドのお家の横は裏路地テイストに、こういう狭い空間が大好きすぎる。先ほどまであまり見なかった広葉樹たちが増えてきました。この後のエリア紹介もお楽しみに。空港前から案内所、住宅街など街並みエリア、皆さんいかがでしたか？
ここで動物の部屋クリをご紹介していきます。まだまだ動画は続くのでチャンネルはそのままで。それではどうぞ。動物たちの部屋クリエイトいかがでしたか？それではここから森エリアを紹介していきます。まずは空港横の浜辺から見ていきましょう。森エリアの近くの海辺はできるだけシンプルな浜クリを目指しました。普段は浜辺もギチギチに作っていたのでなんだか新鮮。雑草とお花の茎を散らばして家具は白系で統一しています。動画でも紹介していた自作の組木前レザも森エリアでは大活躍していきます。広めの岩場もすっきりとした作りに、手持ち用のバッグはしまくりマストアイテムです。それでは森の中へ進んでいきましょう。まずは入ってすぐ、ここはフォトスポットになります。入り口から洋風エリアにつながる石の斜め橋も一望できる素敵な場所。こちらのエリアでは広葉樹を大量に使用しています。森をゆっくり散歩していくと分岐が見えてきました。左に進むと浜辺エリア、右に進むとキャンプサイト方面、橋を渡れば案内所です。浜辺に進む左の道は少し狭いので知る人ぞ知る小道をイメージ。橋からの眺めは絶景です。木々の中に隠れた道にどんな景色が広がるのか気になりますね。先に進んでいくと小さな畑が見えてきました。動物みんなで管理してる畑なのかな。木と木の隙間はシマトネリコにお世話になりました。円座の上に野菜の苗を置くのもワンポイントになっておすすめです。階段を上ると森の中の休憩スペースがあり、ここでまったりできますよね。さて、大きな橋がここで登場です。この作り方は他の島でもずっと採用していますが、広葉樹と針葉樹を交互に植えて隙
紐に石のアーチを埋めていきます。その先には展望台を作ってみました。ここからの景色がホロヨイ島で一番素敵に作れたんじゃないかなと思ってます。博物館全体を見下ろすことができます。違う画角で撮ることも可能で、一段下で撮影するとこんな感じ。二段目からの景色が特におすすめです。博物館後ろにも森が広がる演出をし、左右の木々のバランスもカメラを起動しながらしまくりしました。展望台から下に降りて間近で博物館を見ていきましょう。木製の橋は道として採用しています。気になる隙間は麦畑でカバー。成長した雑草も可愛いんだよな。ひっそり佇む趣のある博物館になりました。博物館の後ろは当初木を植えるだけにしようと思っていましたが、小道を作ってお散歩コース、実は住宅街につながっています。到着。博物館横まで戻ってきました。ここにはキャロラインちゃんのお家があります。キャロラインちゃんの愛情たっぷりの畑エリアと、お家の後ろにはキャロラインちゃんカラーのオレンジのお花を育ててます。また上に戻ってきました。ここを左に曲がるとキャンプサイトが登場。実はキャロラインちゃんがキャンプサイトを運営してたわけです。遠くで先ほどの三段崖の畑も覗いています。はしごを降りるとキャンプ地になっています。のんびり釣りを楽しんでるのかな。都会に疲れたらこんなのどかな場所でぼーっと過ごしてみたいですね。ちなみに水たまり前デザも作成に苦戦しました。全体を見るとこんな感じ。実は結構広めのキャンプ地でした。今までキャンプエリアでこんなにしまくりしたことないかも。マップの端もしっかりクリエイト。森の奥地にも休憩スペースを作っちゃいました。古めの風車や壊れたラジオがいい味を出しています。この第三の島はね、ずっと鎖国してオフラインで頑張ってきたので、島の完成はなんだか感慨深いよね。まだねフルーツも全種類ない、そんな島ですが、無事にね評価も星5まで行きました。さて最後にリーヤのお家の中をご紹介します。それではいらっしゃい。
さんの島ほろよい島いかがでしたか？素敵な島が完成したなって大満足してます。自作マイデザオンリーもオフラインも初の試みで、楽しいことや、大変なこともたくさんあったけど、視聴者さんと生配信でコツコツ頑張れて、いい思い出ができたなと思ってます。さて、それでは夢番地の公開です。ほろ酔いと夢番地はこちら。ぜひリーヤに会いに来てください。夢見見学の島レポどしどしお待ちしています。 X とブルースカイ、インスタグラムはこちら。この動画にコメントもたくさんお待ちしてます。チャンネル登録と高評価もお忘れなく。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。